なんで朝鮮半島、韓国側に米軍がいるのかと。そこをまず韓国の人々考えないといけませんし、あともう一個言えば、韓国が実際に交戦をした今まで、直近で交戦したのは北朝鮮の軍隊であり、中共の人民解放軍と戦ったわけですけれどもね。そういった中でおいて今、その米軍、今おっしゃったような米韓の同盟があって、在韓米軍がいてというのが、当然韓国の仮想敵対象にするのは北朝鮮であり、そして中共ということになろうというふうに思うんですけどね。実態はそうではないですね。例えば北朝鮮の装備っていうのは、海空軍は極めて旧式です。しかしながら、かなり高性能な敵に当たる、しかも遠洋艦隊が保有するイージス艦を装備してますね。そうですね。こちらは韓国のね、イージス艦と呼ばれています。世襲大王ですね。そうですね。しかもですね、かつてのソ連海軍あるいは空軍を日本の自衛隊というのは圧倒してきたわけですけれども、そのために自衛隊は4世代機とか、あるいは非常に高性能の潜水艦を必要としたわけなんですけれども、彼らはやはり日本並みのそういう装備を整備しつつあると。EEZ 排他的経済水域が日本の10分の1だというところを考慮しなくても不思議な現象であるのかなというふうに思ってますね。当然こういう兵器を装備してやるっていうのは趣味で兵器を持つわけじゃありませんので、目的があってですね、どういう作戦をやって、どういう敵がいて、どういう作戦計画があって、そのために必要な武器は何なのかと考えてやっていくんだと思うんですが、今回このイージス艦、韓国の世襲大王級っていうんですか、このイージス艦と呼ばれている軍艦についてなんですけど、韓国側のこの経緯ですね、これを作れたっていうのは、これもちょっとまずご説明いただきたいなと。まずもともと韓国海軍というのは遠洋海軍ですから、失礼、沿岸海軍ですから、朝鮮半島の付近を哨戒、あるいは対戦作戦、その他を行うように編成されていました。しかし1955年韓国海軍は外洋海軍、95年ですかね、1995年。95年に外洋海軍構築構想というのを策定します。ところがですね、イージス艦、これを取得して、しようという計画が認められたのも同じ年なんですね。沿岸海軍から外洋海軍になるっていうのはものすごい努力とお金と、それから研究が必要なんですね。ところがそれを同時にやってしまう。非常にこの不思議であります。で、空軍を見てもですね、2000年に早期警戒管制機、これを導入計画が開始されます。これも不思議なんですね。地球っていうのは丸いですから、いくらイージス艦のレーダーが高性能でも、水平線の向こう側までは見えにくいんですね。電波はまっすぐに進そういうみますからね。ことです。従いまして、こういう空から、敵の水上艦艇や航空機を監視するシステムが必要になってくるわけです。空からであれば、その対角線が伸びるから、遠くの方まで見えるということですよね。で、イージス艦隊を構成するには、こうした空からの目、あるいは潜水艦、護衛する潜水艦の耳、あるいは友軍の戦闘機によって、あるいは友軍の水上艦艇によって立体的に防御し反撃していくと、それぞれがリンクしていて、目と耳をふんだんに使いながら作戦を遂行していくというのが現代戦の要諦ですね。ところがこのイージス艦という韓国のイージス艦の場合は目になる部分が
このように、装備は後手後手になりますから、イージス艦が、先に寄港してますけれども、イージス艦ができた後に、この早期警戒管制機がいつも後手後手です。目や耳がないまま、何年も何年も運用されてたのが韓国のイージス艦の実態です。信じられないことに、いまだに、イージス艦とデータリンク、データ交換して、迎撃の仕分けをするんですけれども、あなたの航空機はこっちを対処しなさい、このミサイルはこっちを対処しなさいってシェアするんですけれども、そのリンクがまだまだ完全にできてません。一部の航空機や一部の水上艦艇とは情報共有ができていません。これはもう現代戦ではどんがら箱物だけ豪華にして、あとはどうでもいいという箱物豪華主義ですね。なるほどですね。ハリボテのようなものですね。この韓国のイージス艦が本当に機能するかどうかは別にしても、せっかくあるものだと宝の持ち腐れじゃありませんけど、まさしくリンクしなければその通りです。意味はないということでありますですよね。で、確かにまずそもそも韓国海軍がこの外洋海軍化する必要性があるのかと、北朝鮮という問題ももちろんね。僕はないとは申しません。なぜかというと、やはり、社会的地位の向上とか、あるいは経済の向上によって、例えばインド洋の海賊対処に見られるように、それぞれ国際社会への貢献というものが求められます。あるいは自国経済を守るためにシーレーンというものも求められます。しかし、そこにはしっかりしたコンセプトがあって、軍事思想があって、そして年度計画というものがきちっとあって、兵器全体の体系の中でどうやって編成をしていくかというのが大事なんですが、全く韓国軍が目指しているところ、陸海空ともそうですけれども、まだ陸のが分かりやすくて、海空軍に至っては全く何を目指そうとしているのか分からない。むしろ北朝鮮や中国人民解放軍の方が軍事思想的には分かりやすい、何を目指しているのか分かりやすいと思います。潜水艦だってあれほどの潜水艦、果たして韓国にいるのかどうか。朝鮮半島の周りは浅い海ですから、北朝鮮の潜水艦は小型かもしくは潜水艇ですから、我の方もそれほど大きい潜水艦は必要ないどころか、むしろ、運用に支障をきたすと思いますね。そういうことからも何を考えているのか、やはり友好国としては極めて不安な部分がありますね。外洋海軍化を目指すんであるにしても、その順番がこのね、早期警戒管制機の一例を挙げてるまでもなく、めちゃくちゃな順番になってるんじゃないかというご指摘ですよね。それに対して日本ですね、これもちょっと概略、日本の場合はですね、何しろ軍艦大和やゼロ戦を作った国ですから、下地があるわけです。その下地があっても、1950年代から外洋海軍を目指して、そうした運用実績、あるいは装備の積み上げがあって、今の自衛艦隊体制、これを整えていったわけです。で、1970年全体には早期警戒管制機が導入しと。で、イージス艦の研究が始まったのがその後であると。そして、耳であるとこの早期警戒機とかを入れて、現在では早期警戒管制機、高性能のものも入れていると。これ必ずしも、警戒管制機を意識して、を最初に導入してイージス艦、そして、耳を導入してイージス艦というこういう順番では必ずしもないんですけれども、そこは結果的にはきちっと守られてるんですね。これがやはり、現代の軍隊のやはり、編成、装備の編成、整備の進め方だというふうに私は思います。確かに日本のね、海上自衛隊の場合、海事に限りませんけど、さっき言った情報のリンクっていうのをね、非常に重視して、一体的なやっぱネットワークでやってるっていう話もね、聞いてますので、それが実際に着実に積み重ねてやってるけど、どうも韓国は場当たり的というか、後手後手というか、話っていう感じなんですが、その一つが、なんとこのイージス艦、日本のイージス艦ができた後になると、日本がイージス艦を持つと、急に韓国はこのイージス艦を作りたがって、できてくるというような話で、これが外洋海軍化を目指すためなのか、国威発揚のためなのか何なのかよくわかりませんが、なぜか日本が持つと出てくるという話なんですが、
あるものは宝の持ち腐れじゃありませんけど、まさしくリンクしなければその通りです。意味はないということでありますですよね。で、確かにまずそもそも韓国海軍がこの外洋海軍化する必要性があるのかと、北朝鮮とっていう問題ももちろんね。僕はないとは申しません。はい、なぜかというと、やはり、社会的地位の向上とか、あるいは経済の向上によって、例えばインド洋の海賊対象に見られるように、それぞれ国際社会への貢献というものが求められます。あるいは自国経済を守るためにシーレーンというものも求められます。しかし、そこにはしっかりしたコンセプトがあって、軍事思想があって、そして年度計画というものがきちっとあって、兵器全体の体系の中でどうやって編成をしていくかというのが大事なんですが、全く韓国軍が目指しているところ、陸海空ともそうですけれども、まだ陸のが分かりやすくて、海空軍に至っては全く何を目指そうとしているのか分からない。むしろ北朝鮮や中国人民解放軍の方が軍事思想的には分かりやすい、何を目指しているのか分かりやすいと思います。潜水艦だってあれほどの潜水艦、果たして韓国にいるのかどうか。朝鮮半島の周りは浅い海ですから、北朝鮮のなんで朝鮮半島、韓国側に米軍がいるのかと。そこをまず韓国の人々考えないといけませんし、あともう一個言えば、韓国が実際に交戦をした今まで、直近で交戦したのは北朝鮮の軍隊であり、中共の人民解放軍と戦ったわけですけれどもね。そういった中でおいて今、その米軍、今おっしゃったような米韓の同盟があって、在韓米軍がいてというのが、当然韓国の仮想敵対象にするのは北朝鮮であり、そして中共ということになろうというふうに思うんですけどね。ただ実態はそうではないですね。例えば北朝鮮の装備っていうのは、海空軍は極めて旧式です。しかしながら、かなり高性能な敵に当たる、しかも遠洋艦隊が保有するイージス艦を装備してますね。そうですね。こちらは韓国のね、イージス艦と呼ばれてます。世襲大王ですね。そうですね。しかもですね、かつてのソ連海軍、あるいは空軍を日本の自衛隊というのは圧倒してきたわけですけれども、そのために自衛隊は4世代機とか、これを取得して、しようという計画が認められたのも同じ年なんですね。沿岸海軍から外洋海軍になるっていうのはものすごい努力とお金と、それから研究が必要なんですね。ところがそれを同時にやってしまう。非常に不思議であります。で、空軍を見てもですね、2000年に早期警戒管制機、これを導入計画が開始されます。これも不思議なんですね。地球っていうのは丸いですから、いくらイージス艦のレーダーが高性能でも、水平線の向こう側までは見えにくいんですね。電波はまっすぐに進そういうみますからね。ことです。従いまして、こういう空から、敵の水上艦艇や航空機を監視するシステムが必要になってくるわけです。空からであれば、その対角線が伸びるから、遠くの方まで見えるということですよね。で、イージス艦隊を構成するには、こうした空からの目、あるいは護衛する潜水艦の耳、あるいは友軍の戦闘機によって、あるいは友軍の水上艦艇によって、立体的に防御し反撃していくと。それぞれがリンクしていて、目と耳をふんだんに使いながら、作戦を遂行していくというのが現代戦の要諦ですね。ところがこのイージス艦という韓国のイージス艦の場合は、目になる部分がこのように、装備は後手後手になりますから、
イージス艦が、先に寄港してますけれども、イージス艦ができた後に、この早期警戒管制機が。いつも後手後手です。目や耳がないまま、何年も何年も運用されてたのが韓国のイージス艦の実態です。信じられないことに、いまだに、イージス艦とデータリンク、データ交換して、迎撃の仕分けをするんですけれども、あなたの航空機はこっちを対処しなさい、このミサイルはこっちを対処しなさいってシェアするんですけれども、そのリンクがまだまだ完全にできてません。一部の航空機や一部の水上艦艇とは情報共有ができていません。これはもう現代戦ではどんがら箱物だけ豪華にして、あとはどうでもいいという箱物豪華主義ですね。なるほどですね。ハリボテのようなものですね。この韓国のイージス艦が本当に機能するかどうかは別にしても、せっかくP は非常に高性能の潜水艦を必要としたわけなんですけれども、彼らはやはり日本並みのそういう装備を整備しつつあると。EEZ 排他的経済水域が日本の10分の1だというところを考慮しなくても不思議な現象であるのかなというふうに思ってますね。当然こういう兵器を装備してやるっていうのは趣味で兵器を持つわけではありませんので、目的があってですね、どういう作戦をやってどういう敵がいてどういう作戦計画があって、そのために必要な武器は何なのかと考えてやっていくんだと思うんですが、今回このイージス艦、韓国の世襲大王級っていうんですか、このイージス艦と呼ばれている軍艦についてなんですけど、韓国側のこの経緯ですね、これを作れたっていうのは、これもちょっとまずご説明いただきたいなと。まずもともと韓国海軍というのは遠洋海軍ですから、失礼、沿岸海軍ですから、朝鮮半島の付近を哨戒、あるいは対戦作戦、その他を行うように編成されていました。しかし1955年韓国海軍は外洋海軍、95年ですかね、1995年。95年に外洋海軍構築構想というのを策定します。ところがですね、イージス艦、